今日の仕事も大成功でしたね、兄貴。おいよ、これだけありゃ、私は遊んで暮らせるってもんだ。これも俺らの日頃の行いがいいからですぜ。ほんと、ラッキー。そうだろ、そうだろ。で、は？お前、気色悪い声出すんじゃねえよ。俺じゃねえぞ。ん？誰だ？うひょー！お宝が向こうからやってきたぜ。ちーっと胸が寒しいが悪くねえな。ああ、お嬢ちゃん、こんな夜更けに一人歩きはいけねえな。お兄さんたちがお家まで送ってってあげるから、あ、こっちに降りておいで。保護者ならここにいるぜ。魔導士と剣士の二人組、どう？その凶暴そうな面構え、その限り長く平面に近い胸、もしやお前。盗賊の分際で舐めたこと言ってくれるじゃない。そうよ、私があの美少女天才魔導士リナ・インバースよ。と、その保護者のガウリー・ガブリエフだ。私の前に立つな。さて、おとなしくお宝を渡してもらいましょうか。ふざけるな。これは俺たちが汗水垂らしてかっぱらったお宝だぞ。死んでも渡すものか。これっぽっちのお宝で申し訳ありませんが、何とぞ命だけはご勘弁ください。あ、こら、てめえらも土下座して皆様にお許しをいただくんで。兄貴、何もこんな小娘に。だらしねえよ、兄貴。黙れねえか。このお方はドラゴンすらまたいで通ると言われている。ドラマタにして盗賊殺しの異名をリナ・インバース様なんだぞ。数々のご無礼お許しください。気に入っていただけましたか。というわけで、黄昏よりも暗き者、血の流れより赤き者、時の流れに埋もれし、偉大なる汝の名において、我ここに闇に誓わん、ドラグスレイブ。俺の光の剣が。気のせいだってば。飯を食えば光の剣も治るのか。待て、はったり魔法で騙すとは不定山だ。死んだふりは俺たちの必殺技だぜ。
お宝は置いていってもらおうか。